実際レーザークラッドを使いたいところが、バルブシール。はい。設計の自由度が大きくなります。10秒とか10秒ちょいぐらいですよね。はい、これでもだいたい2ミリぐらいはい、漏れちゃうと。はい。いつもお世話になっております。DMC の鈴木です。今日はロケですけど、こちらはですね、東西エレクトロビームさんっていう電子ビームとかレーザー加工を得意とする、会社ですけど、この羽村工場に今日は来てます。今日はこちらで何をしましょう？今 L28 型のヘッド、GMC ヘッドを作るにあたって、技術的ないろいろ課題を抱えてるんですけど、その中でレーザークラット溶接っていう技術、奇跡の技術だって言われてる、その技術を探りに来ました。はい、今日はですね、東西エレクトロビームさんの泉さん、いろいろご紹介いただきたいと思います。よろしくお願いします。ちょっと会社の全体像というか、はい、案内をお願いしてもいいですか？はい。電子ビーム、レーザーを使った受託加工の会社になっております。主にですね、溶接であったり、切断、穴開け、表面回数、お客様の部材に付加価値をつけてご提供させていただくっていうのをメインのなりわいにさせていただいております。なるほど。要するに溶接ですよね、でも。レーザー。そうですね。まずは溶接になります。僕らレーザーというか、一般的な溶接使うんですけど、アーク溶接だったり、アルゴンだったりとか。はい。分野的にはどういった業界の溶接をされてるんですか？非常に幅広いやらせていただいてまして、自動車メーカー様から航空関係、半導体関係からエレクトロニクス関係、医療関係といったところを幅広くやらせていただいております。一般の方が分かりやすい事例ってあります？そうですね。直近の話題でいきますと、はやぶさ2に弊社の溶接の案件が、用いられております。はやぶさ2っていわゆるロケットですよね。そうですね。はい。人工クレーターを生成する際に、その爆発装置、その部分に一部分溶接を使われている。それは御社でやられたものが、実際に宇宙に飛び立ったと。はい。何かがとても難しいから御社に来てると思うんですけど、はい。簡単に言うと難しい。異種金属であるといったところが一番のポイントと、通常溶接に関しては、均一に入れることは難しいんですが、それを均一な溶け込み、深さですね、入れることができるということで、弊社の方にご声掛けをいただいたということになります。そこの均一に溶接するとか、ちょっと技術的に探求心があるんですね。そうですね。はい。多分それがいわゆるレーザークラットという表現でいいですか？はい。はい。という技術をなんとか L 型ヘッドに織り込みたいというのが今回の一応企画なので、はい。ぜひご協力お願いします。よろしくお願いします。はい、ここからはですね、実際に装置を見せていただくということで、工場長の菅野さんにお願いしたいと思います。よろしくお願いします。菅野です。よろしくお願いします。お願いします。これが実際の装置？そうですね。あちらの赤い装置がレーザー加工機。はいはい。そこから黄色いケーブルでレーザーが伝送されて、こちらの方の加工ヘッドですね。こちらまでレーザーが届けられます。はい。で、GTV っていう書いた装置が、粉末の供給装置。はいはい。あそこからその肉盛り材である金属粉末がこちらへ届いて、その粉末をレーザーで溶かすという装置。本当に粉振ってレーザーを当てれるようなぐらいですよね。はい。アルゴンとかアークとかよりも、メリットとしてはやっぱり局所的に瞬間だけ熱くなるんで、周りが変形しないとか。そうですね。この肉盛り溶接というのもレーザーだけではなくて、アークとかプラズマとかありますけども、レーザーは本当に集中した一部分だけに熱が届きますので、非常にその母材が溶けない、母材に熱が入らないんですよね。はい。なので変形も少なく、血管も出にくい肉盛り加工になります。今回実際レーザークラッドを使いたいところが、燃焼室のバルブシール。はい。レーザークラッドで、いわゆる銅合金とか、ベリリウム合金とかっていうのを結構溶接するのを実際私も何度も見てるので、ここについてのメリットをお伺いしたいなと思ってたんですけど。実際は今のシートリングを、ただそのままの形でレーザークラッドにするだけでは、正直あまり
効果としては高くは見られないんですね。それはもう材料が一緒だからですか？材料は大体違う材料を使うことも多いんですけども、どうしてもそのシートリングだと圧入しますので、そうですね、圧入に必要な形状というのが決まってくるんですよね。はい。それによってその燃焼室だったり、配管の形状とかが決まってきますので、そのままだとあまり効果がないんです。それに対してこのレーザークラットを使うとですね、もうレーザークラットができるスペースがあればいいだけですので、もう設計の自由度が大きくなります。なので、それによって、例えば燃焼室であったり、配管の形状とか大きさとかも変えられます。そこで、吸気効率であったり、燃焼効率であったりというところが上がって、結果、出力、トルクの向上につながるというところがメリットになります。そういうことなんですね。なんかこう、材料的にすごくそこが、摩耗が防げたりとか、熱伝導率がいいとか、っていうよりは、設計自由度とか、そうですね。そちらの方が大きいです。効果としては。なんだよ、形状なんですね、どっちかというと。そうですね。どちらかというと、効果としてはそちらの方が高いですね。高いですね。はい。今回も、L 型の燃焼室って、シートリングがどうしてもこう重なっちゃうんですよ。場所が取れないんで。なので、かなりこう開けた後にもう一回開けて、もう一回圧入してっていう、結構手間がすごいかかるんで、これをなんとかしたいなっていうのが、一つずつあって、このレーザークラットにちょっと興味を持ってるっていうことなんですけど、実際にそういうバルブシートとかやるときって、何ミリぐらい盛るというか、盛れるんですか？大体盛り高さとしては2ミリ前後。2ミリ前後。で、最終シートカットで、こう、形状にするときに削っていくっていう。じゃあ実際残ってる部分っていうか溶接された部分はその厚みとしては半分以下、じゃあ1ミリぐらいが溶接して残った後。そうですね。なるほど。実際にあれですか、今日ちょっと簡単な実演もしていただけるけど、こちらでちょっと粉末もちょっと今在庫の粉末にはなりますけど、それで、バルブシートを模したような丸い形状で、肉盛りを行いますので。はい。わかりました。じゃあちょっと実演の方お願いします。はい。よろしくお願いします。もういいですか？これ今、ごめんなさい、事前に、どっから粉が出てくるんですか？ですね、このノズルの周りから、この円錐状にこう粉が出てくるんですよ。粉が出てきて、ここから粉が出て、レーザーが当たる。上からレーザーが当たってですね。なるほど。わかりました。溶けたものが出てくるわけじゃない。そうですね。粉が出て、その上にレーザー。材料のところでやっと溶けるってことですね。はい、お願いします。うわ、すごい。これで触ると熱い。熱いでしょうね。今これ何度ぐらいですか？ステライトなんで、その溶けた瞬間は1500、600度、もう2000度近くにはなってます。そんな高い瞬間は。でもこれでも結構もう2ミリ近く漏れてますね。そうですね。10秒10秒ちょいぐらいですよね。これでもだいたい2ミリぐらい漏れちゃうと。かなり早いんですけど、こうデメリットみたいなのってあるんですか？基本的にはその母材と肉盛り材というのは、このレーザークラットの場合、異材であることが多いですので、この材料同士の相性とか組み合わせというのは重要なポイントにはなります。で、一応この肉盛り材と母材が接している部分については、わずかではありますけれども、合金化しますので、この材料同士の相性、組み合わせが悪い場合、この合金化した部分が脆くなってしまったりとかですね、割れてしまったりとか、そういうことが起こると、欲しい効果が得られなくなりますので、そこだけは注意が必要になるかなと思います。まだじゃあ意外と確立してないんですか？この合金にはこの材料が、で、この条件がベストマッチとか。
一応その溶接する上ではある程度はありますけども、ただ欲しい効果としてもっと耐久性上げたいとか、硬さ上げたいってなると、そこで入れた成分がマッチするかどうかというのはまたいろいろ変わってくるんです。成分の量によっても。そこでその成分の選定というのがかなり一番重要なポイントにはなってます。そうですよね。我々も 3D プリンターやってるんで、金属のプリンターってほとんどこれの繰り返しなんで、ほぼこれだとすると、やっぱりすごい物理的には難しいですね。今回そのヘッドの、シートの部分をこれでやろうっていう試みをちょっと考えてるんですけど、どちらかというと、材料選定が一番肝になる。そうですね。そこが一番、苦労するところでもあると思います。結構母材を温めたりとかも結構されてるじゃないですか。そういったそのものの温度とかいうのも肝になる。そうですね。なので例えば、加工する場所が多ければ多いほど途中での温度管理とかも必要になってきますので、ある程度温度を一定に保つとかですね。そういうところも肝にはなります。もうシートだったらこの材料でこれっていうパッと簡単なものではないんです。そうですね。ちょっと壁はまだまだありそうな気がするんですけど、でも僕らもそのシートリングを入れるというよりは、ちょっとこれいったバージョンも何個かは作ってみたいなと思ってるので、ぜひご協力お願いしたいと思います。ぜひお願いします。